やっぱダメだったか。お前とは短い付き合いだったな。見捨てないでくださいよ。履けた。え、履けた、履けたよ。ともちゃん、ほら手錠も取れてこの通り。マジ、これで解決。はい、このカードは自動終了したようですのでもう大丈夫です。よかった。しかし釈然としないな。先ほどの下着は最初のものとほとんど変わらないのだろう。そういえばなんでだろう。まあいいじゃん、しばらくパンツのことは考えたくもない。それもそうだね。今日はごめんな、ソハラ。もういいよ、解決したんだし。イカロスも悪気があってあのカードを出したわけじゃないから。うん、分かってる。これからしばらくトモちゃんとイカロスさんは一緒に暮らすんだよね。ああ、なんか放っておけなくてさ。あいつ行くとこないわけだし、あの首輪がなんか気になって。トモちゃんらしいね。え、だってトモちゃん昔からそうだったもん。小さい頃迷子の犬とかすぐ拾ってきて、首輪がかわいそうだからって勝手に外しちゃって。でもそういうトモちゃんの優しいとこ。あ、あ、うん、なんでもない。それにしてもあの犬のパンツ、お前変わってねえよな。え、覚えてないか昔のこと。教育だ。えい、ほほう、犬柄のパンツですか。やっぱプリントパンツ最高だね。そういや、あの時初めてソハラの殺人チョップが覚醒して、思い出したよ、俺あの時のトラウマで犬嫌いになったんだ。そっか、それで犬パンツはダメだったんだ。そんな理由で私あんな目に遭ったっていうの。え、やっぱりトモちゃんのせいじゃない。トモちゃんのバカ。バカ。続いてのニュースです。世界各地の空で大変珍しいパンツ流星群が目撃されました。異常気象が原因とみる専門家もおり、各機関はさらなる調査を進めているとのことです。ここニューヨークも昨夜から幾度も流星群が目撃されており、国民は不安な夜を過ごしています。それを受けてホワイトハウスでは多くの閣僚が出入りしており、早期解決に向けての政府の対応が待たれています。